はい、見えるかな。またいいポイント見つけましたけど見てください、上こんなボサボサですどうやって釣ろうかな。はい、ちょっとここはね映さずにね撮りながらじゃなくてちょっと真剣にやってみますね。とこれは絶対でかいとおるよ。またいいポイントだもん。でも多分上に木があるからね、合わせが難しいねこれね。手前にはいないですね。ちょっと上流かな、この辺かな。今もう完全に毛針がね沈んじゃってるけど、うまいことピコピコ操作してやれば本物の虫みたいにね見えますからね。向こう岸かね。ちょっと手前反応ないね。もしかそうか、沈んでるのか。沈んでるんだね。ちょっと沈ませてみようか。反応ないね。向こうかなやっぱね。出ないね。こんないいポイントにいないなんてありえんもんね。いたけどちっちゃいや10センチないや。これはダメだねよし、これはやめましょう。これはつってもしゃあないね。こっちはどうかな。こっちはいないね。あれはちっちゃかった。ポイントにのねいいポイントだったからいいやついるかなと思ったら予想に反して10センチもなかったねよし、じゃあちょっと上行こうかね。上にもいいとこあるかな。ここもひょっとしたらおるかね。いてもちっちゃいかな。でもちょっとやるだけやってみようか。よっこいせと。いませんね魚影がないね。上にいいとこあるね。でも下にもちょっといるけど、あれもちっちゃいな。10センチないねあれね。あれはやめましょう。でもこの谷すごく魚影濃いね。あれはイワナかな。あれは石か石だった。サイズはねあれだけどちょっと上にいいとこあるよこれここはどうかね。ちょっとねカメラ映らんかもしれんけど、僕は見えてますんでまずはちょっと一番流れの最後からね。よいしょ。いないね。こっちかな。こっちもいないね。ってことは落ち込みかな、ひょっとして。向こうじゃなくてこっちね。僕の足元の方に手前の方にあるんだけどね。でもこんだけ流れないとこならねもう魚見えちゃうもんね。もういないって。いた。いいやつ。倒木の下にいるんだ。いいやつおるわ。あれまだバレてないね。
おお、フライ見に来た。よし、落としちゃうぞ。ちょんちょん。ほら、どうだ。よし、ああフッキングミスです。これは、どこ行った。これはもう無理だね。おるおる。まだおるわ。これ、もう一回。よいしょ。バレちゃったか。そうだよな。一回フッキングミスしようからね。見向きませんね。ちょっとフライ変えようか。まだバレとらんね。今使った毛針にはもう反応しないけどね。ちょっと違うやつに変えてみようか。結構いいサイズですよ。10どうだろうね。10多分13か14ぐらいありそうですよ。いいサイズだわ。さて何にしようかな。じゃあっていうか、ドライフライしか持ってきてないんだけどねドライフライしかないんだけどね。またカディスパターンにこれいいかな。ちょっと目線を変えさせてこんなのにしてみようか。待ってくださいね。今フライを結んでおります。さあこれならどうかな。ちょっと重りが下がってきてるね。ちょっと上上げようか。なもんかな。今だいぶフライ交換があったんでね、今道糸がすごく短くなってます。今多分ね70センチぐらいしかないですねよし、さあどうだ。まだいるかな。いるね。さあどうだ。見つけないな。倒木からちょうど四角くなってんのかね。こっち側かな。どうかな。あれどこ行った。バレちゃった。ひょっとしてガーンあれ魚の姿はないよ。皆さん申し訳ありませんどうもバレたようです姿ないね。さっきまで倒木、この見えるかな。この倒木のね下にずっとついてたんだけど、もう いないね。隠れちゃったね。はいすいませんね。はい、じゃあね次のポイント行こうかね。ひょっとしたらね帰りにまた出とるかもしれんでね、また帰りに寄ってみましょう。はい、再びイワナを見つけました。ちょっと見えるかな。見えんかな。ちょっとアップにしようか。
これならいいかな。はい、今ねちょっとイワナを発見したんでやってみようと思います。まだ気づかれておりませんどうだろう、ちょっと今ねだいぶ谷登ってきたんだけどね、ちょっとサイズが落ちてきましたね。見てるね今反応したこいつもうジャンプして食いそうな勢いですけど、はい、ちょっとやりますよ。いきますよ。ちょんとあれチラッと見たけど反応しないな。ちょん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 。疑ってんのかこいつ。ちょん今ねイワナの真上に毛針落としたんだけどダメだね。ここのイワナ賢いな。賢いね。何がいけないのかな。フライパターンあれなのかね。なんかちょっとパターンあるかもしれないねこれ。全然見向きませんわ。水面でねちょっと落ちてバタバタ暴れてる感じを今演出してんだけど反応しないね。これちょっとフライ変えようか。これダメだね。全く違うパターンに変えてみようか。ちょっと待ってね。はい、今フライを結び替えました。これですね、この黄色いやつにねちょっと変えてみた。これでちょっとやってみようかね。はいまだ流れの緩いところでねじーっとしてますね。さあ今度はどうだろう。多分パターン見切っとるんだねこれね。かもしくはその食ってるパターンがあるんだね。見たねちらっと今。でも反応しないな。なんだろう、ひょっとしてお食事タイム終了ですかね今上見たね。上見たけどこれ反応しないね。悔しいな。なんかあるねこれね。隠れちゃった。バレちゃったねはい、ちょっと今度ここのポイントやってみようかね。いるね。いる。姿見える。さあそんなに大きくはないね。あれちょっと蜘蛛の巣が絡んじゃった。ちょっと取ろうかね。
クモの巣取り除きました。カジカガエルが鳴いてるね何かと思った。さて、うわー、またクモの巣絡むな。うわ、釣りにくいな。でもちょっと水面まで行くのが、水面が遠いね。クモの巣引っかかっちゃって。まだいるかな。いるね。さあ次はどうかな。これでいけんかな。さあどうだ。さあどうだ。ガラガラちょっと見に来たけど追い切らんかったね。こいつ面白いね。下流側向いて泳いでるねこいつね面白いやつだね。どうだ。よっしゃ。うわー、来たお、これいいサイズですよ。これいいですよ。はい、ちょっと下流移動しようかね。これはいいサイズだ。これはグッドサイズですよ。これは素晴らしい。よ。これ多分今日一番じゃないこれねえ、多分今日一番だこれ。でかい口しとんのお前の。おー、はい、ちょっとおとなしくしてよ。よいしょと。はい、15センチありますね。綺麗なイワナですね。もうこれオレンジ色のお腹しててね。おっといっちゃうあらら、ちょっと待ってよ。もうちょっと見してね。水冷たいな。本流と違ってね。はい、綺麗なイワナちゃんですね。はい、じゃあリリースしようかね。こいつはいいね。今日一番のサイズだね。よいしょ。おっと大丈夫かな。いったはーい、皆さんちょっといいものを見つけました。この木です。この木わかりますかね。ずーっと上を映していくと、はい、芽が出てますねそうです、タラの木ですね。タラの芽、ちょっと伸びてるね。まだ食べられないことはないけどね。これでも太いタラの木ですよ。このどうだろう、直径ね6センチか7センチぐらいの太い木ですね。いやー、これ立派ですね。ここね、ちょっと地主さんが見える山だからね、僕は取りませんけどね。いやー、いい感じで出てますね。はい、そしてこのタラの木のすぐ下に、はい、こんないいポイントがありましたですけどね、ちょっとタラの木にね今目を奪われて、不用意に近づいたらね、結構大きなやつがいたんだけど、隠れられましたね逃げちゃいましたはい、じゃあもうちょっとね上の方行ってみましょうかね。はい、砂防園庭まで今登ってまいりました。ここはちょっと大物の気配しますね。ちょっと慎重にやりましょうか。反応がないな。ちょっと浅いかね。
魚がつくにはね。反応ないね。落ち込みかな、いるとしたらね。いないね。ご覧のようにいい縁ですね。いい感じなんですけどね、意外と直下にいたりしてね。ちょっと待ってよ。ちょっと竿を持ち替えてちょっと入れてみましょうか。こっちかな。いませんね。はーい。とりあえずあれですね。ここで釣りは終了ですね。この砂防園庭でね、もう一応魚止めになってます。で、これ以上上はね、ちょっといないことはないんですけどね。極端に魚影が落ちちゃうんで。で、それからね、もうここで林道終わっててね、これ以上登れないんですよね。はい、ここからもう完全装備でいかないと。びっくりした。今鳥が来てちょっとぶつかりそうになりました。完全装備で来ないとね、ここから上は危ないんで。はい、今日はこれで終わりにしようと思います。はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。はい、お待たせしました。ここも多分でかいのいますよ、これ。もうちょっと前かな。よっと。じゃあもう一回。ちょっと上の枝が邪魔だね。よいしょ。来た。うわ逃げちゃった。でかかったね今のは。しまった。これもう完全無理だね。今映ったかな。はーい。